皆さんこんにちは、朝日です。皆さんこんにちは、佐々木朝日の弟です。今日のおやつの時間はですね、アイスです。喜んで、はい、これは絵力がやばいっす。前回のよりも相当です。あのインスタ映えってやつ。おお、それがバン、こちらです。宇治抹茶スイーツです。こちらが伊藤久右衛門さんのアイスなんですけれども、抹茶アイス、そうです。なおかつ新作アイスということで、おお、はい、見ていきたいと思います。いきますよ、せーの、オープン。えいー、見えない、まだわからん。オープン。なんかカラフルだな。ウェイ、すごっ、すごくない、面白い、すごいの、これ何これ、アイスの上にアイス乗ってるんや。こちらがですね、なんと、伊藤久右衛門さんの人気の抹茶パフェをそのまんまアイスにしたというアイスコレクションになっています。アイスがパフェになってるの分かるでしょ。うん、すごくない、これすごい。全部で5種類で、トロピカル、いちご、抹茶、桜、モンブラン。おお、素晴らしい。うわー、これは幸せだー。ペンペンペン、大切なパーツが、大切に扱ってください、パフェなんで。すごい、みかん乗っとるよ。あんこも乗ってるしさ、すごっ。これ白玉、白玉やば。続いて、せーの、ババババー、いちご、すごい、いちごにブルーベリーにラズベリーも乗って、あれサンプル品みたいな、なんか、いや、ほんとそうだよね。後ろはね、こういう感じなんだけど、続いては、桜です。じゃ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 ーん、桜、おー、綺麗。ほら、桜餅というか桜の葉っぱも乗っかってたり、はいはい、かわいい、ピンクだもん、ピンクピンクピンク。続いてこちら、トゥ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 ントゥントゥン、はい、モンブランです。モンブラン、いや、それも絶対合うよ。栗が入ってますね。はい、続いてこちら、タカタカダンダンダン、トロピカル。トロピカル、すごいね、これもまた、うん、夏らしい、うん、マンゴー、パイナップル、ラズベリーと生クリームが乗ってるっていうシリーズでございます。いちごいただきます。うん、カリカリ、あ、そういうことか、カリカリのコーティングされてんだ。うん、うん、うん、めっちゃ美味しい。なんか本当にパフェみたいだ。うん、ねえ、抹茶アイス美味しい。じゃあ次、トロピカル。これもすごいね。マンゴーなのかな。ねえ、このチョコのとこいい？はい。うん。うん、うん。うん。贅沢。贅沢すぎる。私もパイナップル食べたい。パイナップル。抹茶好きにはたまらんすな。たまらんよ、俺もう、なんかすごいやん、見た目が。でも白玉も、あー、私白玉食べたい。あ、なんでなんでプニュンってなった。プニプニしてる。うん、おいしい。洋服も合わせてきたんですか。そうなんですよ、抹茶で合わせたんですよ。はい、次こちら、モンブラン。3種類の栗が乗ってんだね。渋皮からいきます。おいしい、甘い。私モンブランとか食べよう。うん、合う。うん、柔らか、この栗。でもさ、チョコがちゃんとかかってるのもすごいいいよね。続いてこちら、桜。え、こしあんが入ってんの。白の方が、あ、かわいい、うん、かわいい。固めの大福。あ、おうちのってんの嬉しいね。おう、ん、桜、桜餅。へえ、うん、うん、上には桜の塩漬けが乗ってるそうです、うん、これやべえ、本当に美味しいね。でも1位です。雑。朝日からの朝日やってみて。朝日、朝日の朝日です。え、そういうこと。ちょっと一回それ撮りたい。それどうなるかやって。もうよくわかんない、何が楽しいのか全然わかんない。じゃあそれだけちょっとさ、え、ファンは求めてる。皆さんこんにちは、佐々木朝日の朝日です。え、楽しいのこれ。
いや、全部美味しかった。美味しかった。こちらのアイスクリームがですね、5本セットになっていて、税込み3999円ということですね。で、あのオンライン限定なんだって。これだからお店に行ってもこれ売ってないんだ。ネットでしか買えない。あ、そうなんだ。お取り寄せ限定。へえ、得した気分。得した気分だな。あー、なんかもう見てたら全部食べたくなってきた。ほら、抹茶葉だらけ。すごっ。めっちゃ緑。さっきの生チョコレートがナンバーワンだよ。あ、そうなんだ。そこに乗っかってた。へん。落としてすいません。実際に本当にお店に出てるパフェのまんまのパフェだから。プッてしちゃった。そう、プッてしちゃった。で、抹茶も多分結構いいお抹茶を使ってるんでしょうね。そうそうそう。これね、めっ子たち喜びそうだ。あぁ、ぐちゃぐちゃになる。ぐちゃぐちゃになりながら、でもふわーって絶対になる、もう宝石みたいだもん、このアイス。すごい。いいこと言ったね、今。ちゃんと入れといて。ということで、今日のおやつ時間はここまで。また次のおやつ動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。